そんなことも分かんねえのかってな。それをなんて言うんだよな、低能とかや愚か者とかやな、バカって言うんだよな。お前よく覚えとけよお前な。お前それだけでケツ取れんだぞお前。逆にお前が俺のことケツ取れると思ってんのかお前な。勘違いすんなよお前な。お前ヤクザとかやったことねえだろな。なお前仇だろってな。勘違いすんなよお前な。俺はこの家に生まれてんだよお前な。わかるかお前な。俺は殿様の家に生まれてんだよお前な。浦天皇の家にな。お前筋の話を俺にさせんじゃねえよお前。この年でよお前な。お前古を気取ってんだったらわかるよお前な。おめえに筋の話なんかよな、したくねえんだよな。こっちは生きがりてえとかそういう風に思われたくもねえしよな。で分かってねえからよお前がな。全然よお前男だったらお前そんなよお前筋の話とかな、ちょっと何かあったらできるぐらいな。不良の付き合いだったらねえ、お前それ筋の話になんねえかんな。なあお前勘違いすんねえお前